どうも枝豆です。でね、今回はあのオロチンユーさんとヒカキンさんのね、あのビートボックスゲームで、あのオロチンユーさんがインワードベースをする前にやってたビートを教えてくれっていうリクエストを結構いただいたので、解説していこうと思います。で、彼らがやってたビートはボカクチアップ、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 これです。これの内訳はこんな感じ。で、使っている技はバスドラ、ピースネア、インワードドラッグ、ハイハット、これだけ。しっかり練習してもらえればね、そんなにねこれができるようになるまで時間もかからないとは思うんですけども、大事なのはインワードドラッグですね。やること自体は結構簡単なんですけども、質を上げるのがねとにかく難しい技なのでね、とにかく練習してください。で、講座動画をね概要欄貼っておくので、気になる方見ていってください。で、このビートのポイントはですね、バスドラとピースネアをしっかり強調させてあげてください。で、このバスドラとピースネアを強調する理由っていうのが、ビートをしっかりさせるためなんですよね。そのインワードドラッグっていうのは結構音が弱くなりがちなんですよ。俺もそうなんですけど、まあ、なのでビートとしてねしっかり、機能させるためには、やっぱりバスドラとピースネアっていうのはしっかり打つようにしてください。で、あとねちょいちょい入ってるハイハットなんですけど、あのタイミング的に打ちやすいところにね、あの彼ら入れてくれてるので、まあ、そんなにねあの難易度は高くないと思います。で、こういうビートを練習するときは何回も言ってるんですけど、ゆっくりやってください。まずは同じスピードで最初からやろうなんて無理なので、ゆっくりやって徐々にスピードを上げていってください。ボカクチアハプ、ボカクチアハチアハプ、ボカクチアハプ、ボカクチアハチアハプ、ボカクチアハプ、ボカクチアハチアハプ。こんな感じでね徐々に上げていってください。はい、ということで、今回の動画は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。